詩篇第四巻九十二編三歌安息日のための歌主に感謝することは良いことです。意図高き方よ、あなたの皆を褒め歌うことは、朝にあなたの恵みを、夜ごとにあなたの真実を告げることは、十言のことに合わせ、たてごとの絶えなる調べに乗せて、主よ、 あなたは、あなたのなさったことで、私を喜ばせてくださいました。あなたの見手の技を、私は喜び歌います。主よ、あなたの見技は、なんと大きいことでしょう。あなたの見思いは、あまりにも深いのです。無視量なものは知らず、愚か者にはこれがわかりません。悪い者が、青草のように燃えいで、不法を行う者が、 皆花を咲かせても、それは彼らが永久に滅ぼされるためです。主よ、あなたは永遠に意と高きところにおられます。主よ、まことに今、あなたの敵が、まことに今、あなたの敵が滅びます。不法を行う者は皆散らされます。あなたは野牛の角のように私の角を高く上げ、 私にみずみずしい油を注がれました。私の目は私を待ち構えている者どもを眺め、耳は私に向かい立つ悪人どものことを聞きます。正しい者は夏目足の木のように燃えいで、レバノンの杉のように育ちます。彼らは主の家に植えられ、私たちの神の大庭で花を咲かせます。彼らは 年老いてもなお、身を実らせ、青々と生い茂ります。こうして告げます。主は正しい方。我が意は、主には偽りがありません。